ここの最上階に IT 系の会社があるんだけど、夫はそこの社長なの。あんたはここの清掃員？しっかり掃除しなさいよね。オフィスビルの清掃中、かつて手ひどく俺を振った学生時代の彼女と再会した。彼女は自分の立場にあぐらをかき、暴言三昧。そんな彼女に俺は冷静に対応する。お宅の旦那、このビルから出ていくことになるかもね。俺の言葉に嘲笑する彼女だったが、俺の正体を知った途端、みるみるうちに青ざめていった。俺の名前は池内翔。30代に足を踏み入れ、なんとなくだが落ち着いた日々というものを感じるようになってきた。20代の頃は焦りと他人への嫉妬やないものねだりが心の片隅に居座っていた。自分なりにそれも若さの一部だろうと思っている。それを少しずつ捨てたり、ねだることをやめて、良い意味で自分に見切りをつけた。人生はまだ長いが、若い時期に最初の整理をしてみたいというところだろうか。俺は生まれてこの方、地元を離れることなく生きてきた。首都圏内のどこにでもある、それなりに規模の大きな町。そんな環境で生まれ育ち、両親は夫婦で電気工事店を切り盛りしていた。父はもともと大手メーカーで技術者をしていたが、若くして独立した。工業高校時代の仲間やメーカー時代の同僚数人を集めて店を立ち上げたのだ。母はその時から事務仕事を一手に引き受け、夫婦で張り切って働いていた。俺は父から店を継げと言われたことはない。だから自分でも自分の道を行こうと決めていた。高校を出たら大学に進学し就職する。家のことを考えなくていいのであればしっかりと自立しようと思っていた。しかし高校2年生の冬、父が倒れて事情が変わった。もうこの仕事はできないと思う。そんな、じゃあ店と従業員の人たちは？せめて次の職場は探してあげないと。父さんはどうなる？どうにか家に戻れるようになるまでは入院して治してもらわないと。父は心臓を患い現場で倒れた。一時は予断を許さない状況だったが、それを脱し一安心。ところがその後、今後一切の無理は禁物と言われる体になった。店は父の仲間がしばらく回してくれていたが、全員の行く末を気にしていた母の言葉はやがて現実になった。いわゆる社長だった父が仕事の第一線から抜けたことで得意先が減っていった。母もどうにか頑張って店を立て直そうとしたが、個人経営の電気工事店の立場はそもそも弱い。最終的には廃業せざるを得なくなり、店の従業員たちは数少なくなっていた得意先に受け入れてもらうことになった。私は仕事に行くから、これからは夜も家にいないからね。店を畳み、母は知り合いの会社に頼み込み職を得た。それから夜は弁当屋で夜勤のパート。俺もバイトを始め、自分の小遣いぐらいは稼ぐようになった。そして希望していた大学進学を諦めた。そのぐらい学費はどうにかするよ。母は借金してでも俺の希望を叶えると意地になっていたが、それを俺が止めた。我が家にとって大事なのはお金を稼ぐこと。高校を出ればどうにか就職にも困らない。大学はいつでも行けるからさ。そんな分かったようなこと。分かったことも何も事実だからな。食い下がる母をいなして、俺は進路希望表の内容を就職に書き換えた。それから同じ大学へ行こうと誓い合っていた当時の彼女にも事情が変わったと打ち明ける。しかしこれが俺の人生の中で最初の悲劇というか、忘れられない苦い思い出になった。同い年の彼女のレナは共働きの両親に育てられたごく普通の子だった。
負けず嫌いでどこかミーハーで茶目っ気のある性格。そんな彼女に家庭の事情で進路を変えざるを得ない、その時には決まっていた就職先を説明した。父さんが倒れて、それで店も閉めたんだ。俺はこれから就職して家にお金を入れないといけない。俺は話をした時点で地元にあるとあるメーカーの工場の内定をもらっていた。受験の本番まで時間はあったが、そこからは早々に脱落することになる。ごめん、同じ大学に行こうって。それはもう守れない。話をしていた場所は学校の近くのファーストフード店だった。レナは俺の言うことを表情を変えずに聞いた。俺はその様子を驚いているのだろうと思っていた。もう就職先は決まったんだ。ほら、工業団地の中にあるメーカーの大きな工場で、メーカー直営工場だから給料も悪くなくて。は？何が？レナ。俺が軽く自分なりにほっとしていた内定先に触れると、レナの目がきつくなった。工場でしょ？そんなの貧乏人が働く場所じゃない。レナはそう叫ぶと、俺に持っていた飲み物を投げつけた。ショー、もう貧乏人人生じゃん。レナは俺たちのテーブルに注目する人たちの存在を無視して、俺を指さした。そして、もうやっていけない、と俺に別れを突きつけた。俺に何も言う間はなかった。じゃあね、もう話しかけないで。レナは俺を振り返りもせず店を出て行った。取り残された俺には周囲の好奇の視線が向けられている。俺の初めての失恋はとてつもないトラウマとして記憶に刻まれた。高校を卒業するまでの日々は正直覚えていない。レナから無視をされ、どんな状況でも影と化して過ごしていたような気がする。そのまま新入社員として工場に入ってからは無心でひたすら働いた。そうしなければいけない状態とトラウマを捨てたいという欲求。それが俺を突き動かしていたと思う。だが現実は俺のその懸命さに追いついていなかった。良いと聞いていた給料は残業をする前提で設定されている。高卒で地元の子会社採用だった俺はメーカー直営雇用の社員たちよりも基本給も低かった。実際の仕事はというと残業は元から多い。さらに稼ぎたいと考えるのならば、より残業を積み重ねなければならない。ショー、あんた大丈夫なの？母はシャニムに働く俺を心配していたが、俺は聞いていないふりをして過ごした。家族のため、それよりも自分をトラウマから救い出すため、俺はとにかく働いて何も考えずに体を動かし続けた。そんな俺はある朝、目が覚めたら病院にいた。何が起きたのかわからず辺りを見回すと、見知らぬ中年男性がそばに立っている。ああ、目が覚めたか。今、病院の方が君の家に連絡しているよ。覚えているか？何があって？君は倒れたんだ、工場の近くで。中年男性は水原と名乗り、前日の深夜に自分の目の前で突然俺が倒れたと言った。退勤直後だった俺は疲れた体を引きずっていたのだろう。そこまではなんとなく覚えているが、その先はわからない。私はたまたま車で通りすがってね。歩道を君がふらふらと歩いていたと思ったら、バタリと倒れたものだから。水原さんは倒れた俺を介抱し救急車を呼んでくれていた。そのまま病院にも付き添い、家族が来るまで近くにいてくれた。なんという善人なのか。俺の面倒をそこまで見るのもそうだが、俺を心配そうに見ている姿も嘘くさく見えない。若いのに疲れていそうだ。ああ、まあ、すみません。ご迷惑をおかけしてしまって、お礼を。
そんなこと、今はいいんだ。とにかく、ご家族が来るまでは何も考えずに寝ておきなさい。水原さんは俺を再び寝かせようとしたが、俺の目はすっかり覚めていた。ぼーっとしたまま黙り込み、しばらくするとどちらともなく話し出す。そうしているうちに水原さんは俺の身の上に興味を示した。どうして若者が倒れるまで必死に働くのか。倒れるまで働かなくてはいけない職場とはどんなものなのか。そんな問いに俺は正直に答えていた。というよりも、ここで自分の不満が爆発したと言った方がいい。僕は子会社採用の高卒で、働かないとお金にならないんです。残業もする前提になっていて、しなければ給料なんて。だとしても、もう少し考えないとな。本当に病気になるぞ。そんなことは、僕はまだ若いですから、それに家のためにも働かないと。大黒柱だった父が働けなくなった。その代わりに息子の自分が頑張るしかない。俺のそんな話を水原さんは真剣に聞いているようだった。僕、父のことがなければ大学に行くつもりで。そうなのか。きっと学歴ですよね。それがあればもっとマシな給料がもらえる。しても仕方がない後悔と進学を諦めた事実。それに向き合い軽い絶望の底に落とされる。君は真面目なんだな。はい。悩むというのは真剣な証拠だと思う。はあ。どうだ？私のところで働いてみないか？水原さんはどういうわけか俺を気に入ったようだった。俺にとってつまずき以外の何者でもなかった悩みを人生と真剣に向き合っている証拠だと感心していた。慎重にいろいろ振り返って考えられる。それはね、どんな仕事にも大切なんだ。悩むことを気にせずとらわれず、自分自身と向き合い続けることの大事さ。水原さんは俺にそれを説くと、本当に俺を自分の会社にスカウトした。夢か現実かわからないまま、俺はスカウトを受け入れたが、最後まで半信半疑だった。やっと水原さんの話が本当だと実感したのは、病院を退院して工場に退職届を提出した日。工場の正門を出て初めて自分の人生に転機が来たのだと噛み締めた。水原さんの会社というのはいくつもあった。俺はその中の一つ、不動産関連の企業に入社した。水原さんは不思議な人で、詳細にあふれた人。地元こそ俺と同じだが、都内の私立一貫校を卒業した後は、海外に出て就職までして地元に戻り起業していた。最初は飲食業で、その後は小規模の広告代理店やネット関連の会社、不動産事業と次々とビジネスの幅を広げていた。うちは人がいないと回らない。だからね、勤勉でしっかりした若者は大歓迎なんだ。水原さんはそう言いながら、俺をマンション管理を手掛ける部署に配属した。俺に手取り足取り教えてくれるだけではなく、年の近いやり手の指導役もつけてくれた。俺は資格取得のサポートも受けながら、不動産業界で生き抜けるように育てられた。水原さんの戦略だったといえばそれまでだが、間違いなく俺のためにもなっていく。仮に会社に居場所がなくなっても、資格と経験は積み重ねただけ次の当てはある。工場勤務の時とは違い、確実に自分の能力に裏付けがされたのだ。20歳そこそこでの転職から約10年。気づけば俺はそれだけの時間を水原さんの会社で過ごして、水原さんの仕事ぶりを学んで過ごした。過労で追い込まれることもなく、社会人として本当に自立する時期に最高の環境に身を置いた。ある日俺はとあるオフィスビルで清掃作業を手伝った。デスクワークが身に染み込んだものの、体を動かす仕事への恋しさもある。
無心で床にモップがけをするのも、ゴミを詰め込んだ大きなゴミ袋を抱えるのも俺には楽しい。この日も黙々と自分の持ち場で作業をする。するとそこに一人の女性が近づいてきた。なんとなく気配は感じていたが、顔をそちらに向けはしない。あれ、やっぱり貧乏人のショーじゃない。ん？ああ。親しげ、いや、慣れ慣れしい声かけにハッとして声を上げる。ああ、君か。俺を見てニヤニヤしている女性は、高校時代の彼女のレナだった。とっさに名前を呼べなかったのは、レナの隣に男性がいたからだ。何？掃除の仕事？ああ、そう。工場はどうしたの？そこはもうとっくに退職して。それで掃除の仕事？レナの質問に答えずにいると、レナがペラペラと身の上を語り始めた。一緒にいる男性は夫だと言い、会社経営者だと自慢げに紹介する。ここの最上階に IT 系の会社があるの。あ、ショーみたいな人には縁もないしわからないよね。マサトはそこの社長。レナの夫のマサトさんという人は、レナに負けず劣らず自信満々に胸を張る。別に俺に挨拶をするわけでもなく、余裕の笑みを浮かべてこちらを見るだけ。レナは今、そんな夫のアシスタントをしているらしく忙しいという。貧乏も忙しいと思うけど、社長とその奥さんもそうなの、とにやついた。けどさ、工場勤めした後に掃除の仕事を選ぶって、さすが貧乏人のセンスよね。私たちとは次元も何もかも違う。脱帽しちゃう。ちょっと何言って。だって私たちみたいな人種には無理だもん、そんな人生。なあ、いくらなんでもそんな言い方。ねえ、知ってる？ここの最上階の月の家賃。きっとね、ショーの年収よりも高いわよ。レナの口がいよいよ絶好調になる。これが本性、そんなことは別れた日に知ったはずだった。しかし次々に繰り出される攻撃に何も言い返せない。そんなこと言ってもしょうがないだろう。貧乏人にはわからないんだから。類は友を呼ぶという言葉や、世の中には清掃業をとんでもなく下に見る人がいる。そんなことは知っていたが、自分がかつて付き合った女性とその夫は、その二つにぴったりと当てはまる。ああ、どうかな。うちの専属清掃係になるのは。多分だけど余裕で今よりもいい給料が出せると思うんだけど。どこまでも軽く薄っぺらい笑いがあたりに響く。お言葉ですが、さすがの俺も言い返したい。言い返してもいいだろうと口を開くと、背後から怒号が飛んできた。おい、さっきから聞いていれば。水原さん？聞き覚えのある声に振り返ると、怒りで顔を赤く染めた水原さんがこちらに猛然と歩いてきた。塩田くん、自分の言ったこと、何をしたのか分かってるのか？水原さんはレナの夫の前でピタリと止まると、そのまま詰め寄った。さっきから聞いていれば、よくもまあ人を愚弄して、しかもだな、君の妻という女性もどうなっているんだ？これは冗談で、落ち着いてください、水原会長。レナの夫が真っ青な顔で水原さんに言い訳をする。レナの顔も夫と同じぐらい青ざめている。会長と呼ばれた水原さんの姿に、俺はある出来事を思い出した。数ヶ月前、水原さんは新興の IT 企業にアドバイザーとして招き入れられた。そして会場職就任の打診を受けていた。飾りの名誉職の会長みたいなものだ。水原さんは会長職を得ることをそう言っていたが、招いた側の社長は水原さんのスキルを本気で吸収しようとしているという噂が立っていた。
つまりレナの夫にとって水原さんは絶対的に頭が上がらない存在。申し訳ない。私はつい調子に乗りやすくて、妻と似た者同士なんですよ。弁明だとしても何の意味もない、それこそ質の悪い冗談と間をつなぐ乾いた笑い。レナの夫と釣られたレナだけが笑顔だった。しかし水原さんの表情は全く動かない。君たち夫婦は職業や学歴で人を見るということか。そうか。それを人としてどうなのか考えたことは？水原さんの問いかけにレナと夫は何も答えない。それに水原さんは大きなため息を漏らす。それに塩田くん、君は何も知らない、何も見ていないんだな。はい。君は自分が入居しているこのビルについて調べたことは？オーナーが誰か知ろうとしたことは？水原さんの顔にかすかに小さな笑みが浮かぶ。そして水原さんは俺に並び、俺の肩に手を置いた。彼だよ、池内翔さん。彼はこのビルのれっきとしたオーナーだ。水原さんの紹介に少し居心地が悪くなる。こんな形で自分の今が発表されるとは予想もせずにいたので、とにかくむずがゆい。確かに俺は今、掃除に来ているこのビルのオーナーを務めている。水原さんの下で働きながら不動産の専門家となり、いつしか俺は個人的に不動産投資を手掛けるようになった。最初は水原さんに勧められて始めたのだが、やがて本業にするまでになった。数年前には会社から独立し、個人で活動している。水原さんは尊敬する師匠であり、時にはビジネスパートナーとして手を借りている。独立をして自分で何でもしなければいけなくなってから、俺はビルの清掃を手伝う日課を作った。自分を支えてくれるビルの利用者がいることを考え、オーナーとしてできる小さな心遣いとサポートをしようと決めたのだ。まったく、どこまで自分のことしか考えていないんだ。何も知らなかったレナと夫への水原さんの嘆きは止まらなかった。俺はついそこにかぶせるようにして反撃を繰り出した。塩田さんでしたね。いつもお世話になっております。先ほど雇っていただけると聞きましたが、それは辞退を。ですが御社は好調のようですので、賃料を100万円ほど値上げさせていただけますか？最高の笑顔とともにきつい冗談をレナと夫に浴びせる。夫の方は引きつった笑みを見せると首を激しく横に振った。そして腰を深く折る。申し訳ありません、池内さん。私はとんだ失礼を。いいえ、いいんですよ。私もそ知らぬ顔で掃除してましたからね。それは、そうとも知らずに、申し訳ありません。何卒ご無礼をお許しください。夫が必死に俺に謝罪するそばで、レナは悔しそうにうつむき拳を握っていた。謝る気はあるのだろうか、そう思っているとレナが目を向いた。はあ？ふざけてんじゃないわよ。何よ、元貧乏人が調子に乗ってるだけじゃない。レナは散々わめき散らし、俺に暴言を浴びせ続けた。この成金野郎、いい気になりやがって。おい、レナ。ビルの警備員がこちらに駆け寄ろうとしたところで、夫がレナを引きずって去っていった。夫だけがいつまでも俺と水原さんに頭を下げていた。しかしレナは顔を真っ赤にしたまま、いつまでも俺を睨んでいるだけだった。騒動から数週間後、水原さんが後始末について教えてくれた。塩田くんには減給処分を課したよ。名誉職の会長として、そもそもの会社のアドバイザーとして、水原さんは仕事を果たした。社長への厳重注意と大幅な減俸処分。塩田社長は目に見えるダメージを負ったが、それ以上に広まった噂にメンタルをやられているようだった。
夫婦で起こした騒動が周囲に知られ、社内での評判は落ちる一方、社長としての存在感と威厳は確実に削られているそうだ。そしてレナとの夫婦仲も悪くなり、結婚も破綻した。似た者同士とはいえども、越えてはならない一線を越えた妻を見て幻滅したのだろう。塩田社長はレナに離婚を突きつけ、会社からも家からも追い出した。レナは今、頼るものも何もなく寂しく一人で貧しい暮らしを送っているらしいと、久しぶりに会った友人から聞かされた。俺は相変わらず日課のビル清掃に明け暮れている。家族のために働くことから始まった俺の人生は、誰かのために何かをすることが基本だ。それを忘れず、これからも仕事生きがいに頑張っていこうと思う。